た。ちょっと待って。こんばんは。そう、カムカムせちがりとでます。そう、今日から今日から、あ、こんばんは。今日からね、あのお母さんに言われたことをしようと思って。うん、ありがとう、こちらこそ。なんかいつもあのしょ、あのなんだっけショールームのさ、あのいつもさ一番最初にさ、なんか全員の名前読んだりしてたんですけど、まあたまるのと、たまに私が見落として飛ばしてしまった人が悲しいと思うので、これからこうショールームやった時に、こう最初の20人、あ、待って、違う、18人を名前呼ぼうと思うんですけど、どう思いますか？なんかあれかなと思って。凍ったタコ、よしひこさんありがとうございます。うん、なんか前髪切りすぎたんですよ。りんたろーさん、カムカムさん、雪ありがとうございます。そう、先着にしようと思う。18よ、27は16人、なんで16人。あれ、じゃあちょっといきますね。そう、早い者勝ちに、あ、でもまあコメントは読みますけど、けれども、そう、最初の挨拶はそうしようと思います、今度から。あ、そういうこと？あ、そういう受選抜ってこと？じゃあ、まあとりあえず、カムカムさん、しっぽさん、なっちゃん、ゆうとさん、にわとりさん、ピピーさん、ん？待って、あれ、何名読んだっけ。カムカムさん、しっぽさん、なっちゃん、ゆうとさん、にわとりさん、ピピーさん、ブルーグラさん、アーズさん、 TKC さん、のりさん、ひでくん、バーテツさん、リンクさん、しっぽさん、ウォルボックスさん、あれ、インコ、りゅうへいさん、しろたんさん、かぎあげくん、コーンさん、トマトとさん、スイカさん、しんいちさん、まこさん、りんたろうさん、ひちこうさん、こんばんはって感じ。え、ダメかな。こんばんは。あ、でもちゃんと読んでるんですよ、コメントは。で、お母さんに言われたんですよ。なんかね、私さ、結構さ、あのすごいね、あのコメントを結構見落としちゃうんですよ。その人がショック受けるかなと思って。皆さん、雪ありがとう。バラはありがバラ。熊之助さん、ハートありがとうございます。って思って。こんばんは。20、あ、頑張って。次頑張って。次頑張れ。あ、でもコメント読むけん。うん。こんばん、あ、こんばんりんこ。あ、名前、うん。あ、でもこんばんは言います。え、どうしたい？名前を、じゃ名前にしますね。数が、そうですね。そう、そう、ショックかなと思って、そう、お母さんに言われた。そう、あ、よかった。フィリリーさん、ゆき、成田さん、ハートありがとうございます。呼ばれないの感じ、いや、コメント読むけん。いや、今日は、そう、あ、今日お話会、今日で終わりでした、5枚目のやつが。そう、いや、次は早くて3月14日です。こんばんは。そうそう、たまるけん、そうしようと思う。待てません、どうしよう。どうしよう。え、なんか、いや、なんか、でも、なんか今日は好きって言ってくださいみたいないっぱい入れたんですけど、言いませんでした。いや、感謝してますっていうのは私は伝えたかったんです。で、そしたら、なんか謎にみんな好きって言ってくださいみたいな。で、今日はそういう企画というか、それは今日はそういう日じゃないんで、今日は言いませんでした。そう。こんばんは。最後の部は、あ、あ、あやちゃん、ゆきの、くまさん、ありがとう。今日はね、こんな、ちょっと大人っぽい感じになった。
ミシルボイさん、ゆきさるごさん、雪だるま、ありがとう。そう、言いませんでした。なるほど。え、なんかだから好きって言ってほしい人は、まあ、デレデレリンコの日に来てくださいね。いや、素直っていう、そう、うん。いや、あなたはまた違うから。めちゃくちゃ可愛い、ありがとう。そう、4月18日はもう何でもって日です。好きっていう日、好きというかデレデレリンコです。たまたこさん、クマ、雪クマ10個ありがとう。そう、同じ服じゃないもん。こんばんは。やっぱ名前読んだ方がいい気がする。ちょっと待って、こんばんは、なんか名前読んだ方がいいかな。え、微妙。あ、じゃあもういいや。いや、いいや、ちょっといいや。じゃあやっぱ読むわ。 こんばんは。いや、なしなし、やっぱ読みますね。やっぱ読みます。ゆうさん、かわいい、ありがとう。いやいやいや、好きです。うん、すめし、すめし、え、シャルグさん、あ、歌は、あ、ありがとう。マグロ、あ、ごめん、分かんなかった。ごめんね、分かんなかった。ありがとう、マグロ、ありがとう。え、好きって、え、逆に言ってほしいな。え、なんかユキリカはネットをやっぱ使ってるらしいです。ちょっと読める人だけに読むね、ちょっと。アダルト、アダルトなリンクちゃん、色気でしょ。ありがとう。何、お詫びですか。全然いいのに。ごめん、全然気づかんかった。鍵閉め、どうだったっけ。鍵閉めかは分からんけど、そこら辺だったっけ。あ、鍵閉めだ、鍵閉めだ、そう、鍵閉めです。あ、1年後に、あ、なるほど。そんなね、そんなに謝るんでも。そう、私が勝手に呼んでる。こんばんは。そう、でももう来月は話し会ないけんさ、副題が浮くんよ。あるけど、そう、いつかに1月がね、金銭的ピンチです。話し会はほぼほぼ、いやいや、今日はね、今日はね、あんま怒らんかったよ。今日はあんま怒らんかったよ。いやいや、なんかやだな、いつも怒ってる人みたいな。わかんない。なんかでも自分ネットで買ったら結構失敗するんですよね。なんか服毎回7割ぐらい買ってるけど、そう、春服、おし、あ、あ、それはね、あれだよ。そう、失敗するの。お兄たん、お兄たん、いやいや、ちょっと、うん、それはちょっと。さ、センスいいから、私私洋服のセンスいいので、ええ、そんなこと言わないのよ。毎回は買ってない。お金ない時はね、お母さんの借りたりとか、もともと自分が持っとったのにしてますね。毎回は買ってないよ。今日のこの服もお母さんから借りた。毎回買っとったらさすがにちょっとね。もうクローゼットね、パンパンなんですよ。でも、朝します。悪いんかな、私は携帯が悪いんかな。いや、コメントは動いてるけん、ありがとう。ありがとう、嬉しいよ。そう、あ、 Wi-Fi のね、ルーターつけたん、お、うん。
あ、ショールームはね朝します。明日はお仕事があるので夜できるか分からんけんやります。背景をさ作ろうと思っとって。電波悪いかな。もう頭蓋骨のさレントゲンも閉まっちゃった好きです、ありがとうございますいや自分はねテレ朝じゃなくて結構なんか自分に正直だと思う自分テレ朝じゃないよ自分そう楽しいよいやクリスマスもうクリスマスじゃない、これ変えようかなと思ってお本当シーズ遊びに来た、ありがとう。こんばんは、ちょっとやっぱこんばんはコメント見ました。アラブのライオさんこんばんはごめんごめんね、言えてないと聞いて、今日私今日からちょっとダイエットしました。ダイエットしてます今、ちょっとかなり太ったんですよ。ちょっとダイエットしててさっきねご飯食べたんよ。ちょっと見てメールで送ろうと思ってさ、あー反射するカレー、あまだまだタワーのレ書いてたち、あれそうそうこれこれ、あれ今日からやったんよいや今日から8キロじゃない、8キロ違うよ、なんでなんでこれなんでよ、えどうなったんこれ、なんでなんでね、えなんで、えこうやって見せたいのになんでよなんかねリンゴとねサラダとゆで卵食べたで昨日アイス食べた。でも今日からダイエットしてます。むずいこれ、ほらもうダメそうよ今日頑張って、で今日はもう今日12時寝る、お風呂入るポラリーさんだるまありがとうございます。わざとじゃない違うもん、あなんかりんかちゃんは確かにゆで卵よく食べてるかもしれん。これあほらもうもういいや、やめよういや無理なダイエットもそもそもできないので、おいしい、いやいや今日からですよ、今日からって私は言いましたよ本当私はね夏に比べたらね4キロ太りました、ごめんなさいなので痩せます。成功したら私が成功したらお話が来てね、でもしうん、まあそれは また考えるいやいや明日リンゴ買ったんよ私、さっきさ帰る時スーパーでジョナゴールド買った6個、いや今日からですよ、今日からです目標はねとりあえずうんとりあえず49、あ違う50、いや違う49ですジョナゴールド買った、なんかリンゴいいらしい、あやっほーレンレンちゃん、そうありがとうございますそうジョナゴールド買ってみた、さあそれは今いいな、お肉食べるの、お分かったありがとう。どこにもねリンコはちょっとリンコはまだ誰のものでもないので、あ早く書こう、はい、ペンがない、うん、前髪があ、82えどういうこと、リンコはそうまだ誰のものでもないのでそうよ、イモリミユキさんって何だったっけ、
いいよはまた、あれこれ違うかあれ、あーありがとう、こちらこそお話し会、しんすけさん似合う、ほんと1980円、いやいや安っいやいやせめて1万円欲しい。私弟と最後にお風呂入ったのいつだっけ、もう覚えてない、覚えて幼稚園の時、あれ聞いてないかさあ、あ、いや私は誰のものでもないので、これ私はよく結婚してくださいって言われるんですけど、でも私はまだ18歳なので、18歳なんですよ私まだ、だからまだ人生経験が豊富じゃないので、もうちょっと人生経験積ませていただいてから、まあ、考えようと思いますゆうさんだるまいっぱいありがとう、そう、え、1万円は欲しいかな、いやでもうんはい、1万、あでも早い者勝ちいやまだ18なんですね私、いや結婚できますけど、でももうちょっと人生経験積ませていただいてから、まあちょっとね、はい20歳はちょっともうちょっと早いかな、うん、20、25ぐらいですかねいやお付き合いもちょっとちょっとアイドルって職業してるんで、ちょっとみんなのものなんで、まあちょっとそれはちょっとはいごめんなさい28、そうインドに行ってさ修行してからねそう花粉がさ、めっちゃ花粉、なんか花粉のせいでさ、顎が荒れてるんです今花粉のせいで、なんか顎がね、すごいザラザラしてる。80歳？それはそれで面白そうさん、ハートありがとうございます。そう顎が、あれ顎がなんかザラザラしてきた、そう多分肌荒れ、握手会ってもっとないんだ、へえ、やばい早く行こう、ヒゲじゃない、なんかポツポツして触る、うん、ポツポツしてるのが、うん、そう悲しい。スーさんありがとう、クマ、雪グマ、そうなんじゃね、目はねなんか今の時期はない、なんか目は後々くるんですよ私、今は鼻とかかな違うもん、ひげ生えてないもん自分、スキピありがとピー途中で寝たこと、映画はそもそもそんなにいいかな、いやほら生えてないですほら生えてないですよあれなんで初見さんになってるの、おやさんやっほー、ミシェルボーイさん、どれもありがとうございます。そら。
いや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 、ヒゲはわかりますよさすがに。いやいや、ヒゲはわかりますって、ヒゲ生えてないですね。お話し会がのもう来月も1回しかないですね。バレましたよ、それバレるよそう、なんか顎がね、顎があります。顎はあるタイプです。あれ顎があるタイプ、顎は顎ん、顎が顎、え、変だな、顎、顎です。そっか、コンサートの次の日だ。マグロさん、降陸またはありがとくまーんこれ似顔絵ですね、はい。やめて、やめてよ、いるかな。ガンミ、じゃあ自分もガンミしますね。今度から公園でリンコのことガンミしてくる人があったら私もガンミ司会します。あ、いない気がする、いるありがとうございます。顎隠れなきゃ。お、新しい携帯ですね。そう、マグロ、あ、そうです、あなたですよ、マグロ、ほら M 字、あ、マグロ、ありがとうございます。じゃあ自分もありがとう、これ似顔絵よ、ほらあなたよ、これマグロです、ありがとうございますチューして、いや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 、そんな私にはまだ早いクアトロガン見するので爆裂、いやいや私もガン見し返す。夢時から出そうぜいやいや、あ、やっほー、やフラットアジさん、マフィラさん、こんばんは。個人情報じゃないもん、似てない、あ、でも似とるか、結構似とるねガン見、あ、わかったこうしようと。いや、チューはまだ早いかな、ちょっと私まだリンコはまだ18だから似とるよね、これ似とうよ4月まで、じゃあ4月待っとるけん。投げキッスもちょっとまだ早い、投げキッスは20歳超えてからなのでまた早いですねいや、後方までガン見しますよガン見しますよ、私見えてるんだ、見えてます、見えてますえ、テンションいいよ、私があげるけん。あ、珍しいありがとう、ゆき、どうしたの。ウィンクは、ウィンクはまあまあまあ、いや、まあ、まあウィンクは まだあと3ヶ月ぐらい早いかな怒ってなかった、よかった、また話したいね、とか早く会いたいわ、早く会いたいです。サングラスバレるきゃ、私のこの私のこの記憶力をなめたらダメよ、私はみんなの顔を1ミリも1ミリ入りたりとも1ミリたりとも覚えてます。そう、よしこさん、雪ありがとうそうよ、私まだ18じゃけんさ、いや目悪くないよ、悪くないよ忘れられてる、じゃあ忘れる頭いい、いやいやいや、そんなことないですよそんなことないですよはい、いや、あなたの顔はまだちょっと見たことありませんねいやでも、ね、見える、この距離で、でもコメント見えるんよ、一番大きいやつにしといけど、ほら、あ、見える、見える、ほら、あ、うん、あ、見えますね、ほら結構目いい覚えてますよ、この前来たばっかりだでもサラピとかも結構記憶、あ、そういえば聞きましたよ、私ちょっと誰かが
サラピのショールームのコメントで私がおそれのリップ買ったことバラしたこと聞きましたよ。誰ですか誰ですか。でも今日私たちも喜んでくれてよかったけれども、誰だよバラした人。え、でも話し会遅刻したらすっぴんな可能性もある。誰だよ誰だ、サラピから聞いたぞ一緒は、いやいややだ、なんかずっと喋ってる人みたい。誰だよ誰だよ誰だよさ違う、あの吉田沙羅ちゃんです。そう、ね、今日渡せたんよ。そう、私ではありませんよ、大丈夫大丈夫、疑ってませんよ。まあまあね、そういうやからが、やからごめんなさい、そういう人たちが今いると思ってたんで、まああれなんで、おしまし、おしましは分からないけど、まあまあでも人が少なかったらみんなおしまししたんだなって思います。あ、そうね、疑っていや、まあそういうね、そういう、ね、言うな、絶対言わないでねって言ったのでね、まあ言う人おるかなって思ったから、まあいいんですけど、まあいいんですけどそうよあ、本当？サラピとね、勝手にお揃いにしたんですよ。でもやっぱね、私すごいんですよ、なんかリップがね、買ったんですけど、そう、4種類、4色色があって、サラピは絶対赤が好きかなと思った、赤買ったら、あ、え、この色好きって言ってくれました。で、自分はピンク買った、勝手におそれにしましたオンラインリンダやだそれそう、うん、いやいや絶対つぶらんあ、ほんと？そう、自分何でも知っとるけ。あとなんかキラキラのアイシャドウ買った、インコちゃんのこと話した。おお、ほんと？そう、お揃いに、あれあれ、うん、うん、あれ、ごめんあれ、待って待って待って、あ、戻った、ごめんごめんごめんね、本当？あれ？あ、戻ったそう、ほくろあります。よかった、なんかごめんご、いや、ごめんご、なんかね、自分の顔がなんか自分の顔がドアップになったっけ、びっくりしました。そう、話し会でなんかリコチと争ううるささって言われました今日。なんか知ってない通報してませんよしてないよ嘘、本当？ほら、え、なんで？よいしょ、あ、やだ私の手相があれ。そう、リコチと並ぶぐらいうるさいって言われた、ごめんなさいつくしさの秘訣、嘘、全然何もしてない、してないよ、通報してないよミュートして嘘つかないで、してないもん嘘、そんなにうるさいかな。そう、みんなのこと覚えてるからうるさいかな、もうちょっとちっちゃくしようかな。そう、いやいや、いや違う、それは間違いそれは手が当たったのよ、なんで通報されるようなことしてないでしょ今日の隣はね、リコチと誰だったっけ、一番最後がリコチでした。初見です、こんばんは、ノーさん、うん、
え、でもね、たまにあるよ。たまに他の子の話し会をねチラッて見たらね、あ、この人私のところにも いましたねみたいなそう、声ちょっと大きかったかもしれん。え、あるよ全然。一期生さん、今日ね、今日めっちゃね、今日ね、あれよ、みゆみゆさんとねめっちゃ話した。みゆみゆさんにちょっとダンス教えてもらったけどめっちゃ笑われた。お、ありがとう。こちらこそ、ずーちゃん、トリナさん、雪ありがとうございます。リコッチは、でもリコッチには負けると思うな。リコッチはさ、うるさいけん。さあ、チキ会はそうかも。あ、通報通報。そう、同い年なんだよ。同い年です。え、なんか変な、なんか私がそうできないところがなんかこうなんかあって、それを教えてもらったりとか、まあいろいろなんかくだらんことを話しました。変な人って言われました。あらあら、リコチはリコチはまあいつもうるさい。そう、リコチはでもうるさい時はうるさいけど、うるさくない時はうるさくないです。そう、教えてくれたけど笑われましたね。私は本当にダンス下手なんで。あ、こちらこそありがとう。そう、私そう、なんかね、うるさ、なんかね、まあでも基本 9.9 割うるさいけど、 9.9 割うるさいけど、でもたまに静かな時もあります。自分は結構静かです。のぶさん、ハートありがとうございます。あー、そうかも。いやいや、あ、好き、あ、なおさん、ハートありがとうございます。なんかね、なんかすごい、え、今日どうしたってぐらい静かな時も、あ、でもほぼほぼうるさいですけどね。ほぼほぼうるさいです。え、自分は結構6割静か、4割うるさい。え、うるさい普通です。今日はそうです、今日は最後だったので8時間目、あ、最後の人はちょっと素直にまあ行ってみました。そう、お話し会は、でもなんかお話し会でなんかさ、結構 すごいなって思うのが、お話し会でなんか今日とかも8時間目がすごくありがたい、なんかたくさん来てくれたんですけど、あのね、ずっとあ、こんにちはとか笑うじゃないですか。あの、すごい、なんだろう、ピクピクしてくるんですよ、口が。だからずっと笑ってたら口がね、すごいなんかすごい疲れるんですよ。じゃけん、なんかあのすごいずっとやってる一期生さんとか地方のさんとか風さんとかは釣りました。ずっと 笑っとるけん、わかります？あ、こんにちは、来てくれてありがとうって感じで笑うじゃないですか。え、めっちゃ痛かったんよ今日。そう、痛かった。そんなことない。そう、事件すごいなって、私もちょっと見習わんといけん、こうやって ずっと笑うけんよ。そう筋肉が、でけなんか今日ちょっとショールーム笑い方が変かもしれん。ん、あら。普段どうじゃろう。そう筋肉がね、速さの先生にこうやってったら顔ちっちゃくなるって言われた。ありがとう。いやいや、そう、表情筋がすごい真顔で、ま、本当ですか。あ、こんにちは、
あ、じゃあ声だけ、こんにちは、こんにちは、来てくれてありがとう、すごい嬉しい、うん、あ、はじめましてなんだね、あ、そっかそっか、嬉しい、すごい、うん、え、また来てね、ありがとう変じゃんいやいや、いりません、熊之助さん、ハートありがとうございます。よく怒られ、いや、私もね、まあ、いやでもそうだっけ、やっぱ笑顔の方が、でもなんか自然にえなっちゃうけん、そんなこと言われたことない、え、おかしいな、おかしいな、おかしいですね、顔痩せ本当、じゃあ笑うね、笑うねああ、嬉しい、でも話し会楽しいって言ってもらえると嬉しいです罵声が飛んだ、いやいや、おかしいな、あれ、私はみんな笑顔で対応してるはず、おかしいな、おかしいな、おかしいですねえ、でもそれされたい、じゃあ今度する声だけなんかガンミガンミ難しい、前さんでいやいや、説教なんてした覚えありませんよ、マウント、あ、おかしいな、そんなことはないですよ、やすけさんこんばんは、ほら洗った方がいいです笑顔、え、なんで気にしないで、来てくれてありがとうなんて、いやいやいや、おかしいな、おかしいですねおかしいですね、そう、いやでも今日はそんなにバトル、いや、してないですよ、浮気いじり、いやいや、そんなしてないですよ、あれ、おかしいな、あれ、私はいつも来てくれてありがとう、え、嬉しい、うん、え、リンコのどこが好き、うん、あ、私も大好きだよ、バイバイだよ、私、おかしいな、いや、説教、いや、ちょっとおかしいな、いや、私はみんなそうやってやってるのでえ、あれあれ、いや、私はあれいつも、いやいや、うわ、え、おかしいですね、あれあれ、私はいつもそうやってやってますよ、いやいや、言ってない、いや検問なんてした覚えない、え、した覚えないですけど、え、うん、しわ対応の日え、でも私がさ、え、じゃあ7枚目やろうかな、いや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 、私はみんなそうやってやってますよ、え、あれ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 、うん、いや、言ってないよ、浮気なんて検問なんてしてないし、うん、説教もした覚えないけど、あれおかしいですねいや、取り調べやったことないですね、いつも私は大好きだよ、ありがとう、来てくれて嬉しいな、早く会いたいなって言ってます、あれ、あ、おかしい、あれ、みんなちょっと記憶があれあれあれちょっとおかしいですね、うん、あ、尋問、あ、尋問尋問、あ、尋問なんてしたことないですよ、あれ、うん、おかしいですねあれおかあれ、うん、ちょっとみんな記憶が、うん、記憶ちょっと記憶が、あ、でもおかしいんかな、うん、言ったことないけど、いや瀬戸次郎さん、いや私はいや、いつもそうですよ、みんながおかしいんですみんながおかしいんですよ、いや、今日はね、違う、今日はありがとうございますって言いましたよ、今日は素直でした、そうよなんでいつもいつもそうやってやっとるのにみんなちょっと記憶がちょっとおかしいんですよ、あれあれあれいやそんなポスト、いや、そんなことはしないよ、私はだって DD さん大歓迎なんで、まあ、DD さんをね、まあ、尋問だったっけ、なんだっけ、尋問関門なんだっけ尋問なんだっけ読み方なんだっけ、尋問関門尋問そう尋問したことそうないですし、あれ呼ばれた、あれあ、うん、はいえ、
でも自分本当にでも DD さんは好き、まあ、好きじゃけんさ、うん、まあいじりますけどいじるけど、まあ、嫌いではないです。15人はちょっと多いかな。よいしょ。あ、もうお知らせしたらもうちょっと、うん、はいちょっとお知らせしたらちょっともうねいや、これいやそれはちょっと違うかな。まあ、星集めでいいんですけど、いやこれでだとやります。私は言わんからさあ、まあでも なんだかんだみんな最終的に私のところに帰ってくるってそうよ、これだけいたこれよ、うん、だいたいわかるかもしれん捕まる、普通に捕まるお知らせに、あ、それはありですめっちゃ性格悪いみたいなあ、なんだあ、知ってます。じゃあ DD として参加します。お、来てくださいパンチしたね。いや捕まるけん私いやそんなことはしないですよ。そう、上品なので。あ、私の癒されないみたいな、ひどいよ。私はいつもそうやってやってるんです私はね、いつもそうやってお話し会でやめた？でもここで宣言したけん。アンチされたいので行きます。あ、でも私捕まる。捕まる。でもそうかもしれない。なんか最近なんか結構いろんな人が来てくれる。いろんな人。コボさん、コボありがとうございます。いや上品。あ、これは猫。こう、うん、なんか最近なんかそういろんな人が来てくれる。あ、そう、なんかそういう人も来ましたねさこちゃん推し。あ、一人だけ。4月も、お、ありがとうね、今日。素直で話しやすい。え、ほんとさあ、推しと言ってるのは認めてくれますか。いや、でも最近ちょっと、まあ、またお話し会で。北海道の、います。そういろんな人が、てくれる。なんか初めましての人が来てくれます。最近やったねいやでもなんかいつも自分ばっかり喋りすぎちゃってごめんなさいって。そう、北海道、そうまた行くかも今日もなんだかんだ行ってきたもんね。会話に困ったことはね、ないね。本当？よしきさん、うま、ありがとうございます。なんで？いやでも、そうなんかね、どね、認定、え？もう一回通じ合えば、一回なんか通じ合えばもう推しですよね。いいで。ナブさん、くものすけさん、ハートありがとう。あれ？ごめんなさい、間違えました。喋れない。でも自分もそんな喋れるタイプじゃないけど、でも多分握手会が始まったら今よりもっと喋れないと思います。ロブスロさん、
ちょ待って、ちょっと待って、魔法で喋ってもいいですか。笑顔が疲れた。そうよ、だって私はちょっと魔法で喋れます。ちょっと笑顔があの携帯のだってあの メモにみんなのこと書いて、あ、ストーカーとか言わないでね、みんなのことメモってるんで。あわ、いけいけ。そう、あ、行くのね。そう、でももう今はそうメモっとる。でお話し会、ショールームでも、ショールームと話し会どっちの方がテンション高いですか。え、なんかね、でもそれ対しましょうか。笑っちゃいけない、笑っちゃいけ、うん、笑わないよ。なんかね、いろいろ書いてるよ。いろいろ、いろいろね。プロフィールに推しメンの名前って書いた、え、書いて。あ、笑っちゃいけなかった。トミーさんは、トミーさんはね、テンション高いとかそういうことを書いてた気がします、多分。さあ、え、でも聞いたら言うよ。初のリン、おお、僕隊、お、楽しみ、初めてだ。グッチーさんこんばん。リンコのツイッター教えてください。私はまだツイッターしてないんですよ。ちょっと待って、画面が変だ。さあ、メモやっとる、なんかメモ、携帯のメモ機能やってます。さあ、いや、お話し会で教えます。オーニアさんこんばんは。さあ、どうでしょう。でも悪いことは書いてないよ。あ、悪いことは書いてないですよ。豆腐はかかんでも覚えられるけど、え、どうだろう、どうだろうか。自分はメモ、出身地とかで、なんかどこ住んでるんですかって聞いて書いたり、え、どうだろうとかしてますね。握手会してみたい。事故ってないですよ。いやいや、それはね、秘密よ、企業秘密じゃけん。そう、あなたは東京ですね。あ、最善です。じゃあ、え、でも分かるかな、どうやったりするかな。いや、そこまでそんなストーカーじゃないよ。なんかメモをして覚えてます、私は。なんかその人の特徴とか知ってます。なんか例えば家の後ろにいつもなんか絵がある人は絵があるとか書いたりとかして、誕生日とか、今日誕生日なんですって言われたら書きますね、それも。うん、いやいや、それはちょっと、じゃああなたの欄消しますね。どうだろう、顔というよりかは誕生日とかそういう感じ。そうそうそう、監視してるので。そうよ、顔はもう 目で覚えた。それはね、あれだよ、いや、ストーカーじゃないもん。いや、だって、いや、そこまでじゃないんで、はい。ストーカーじゃないもん。そう、住所、いや、もう消すけ、消すね、今度消すわ。あ、聞いて、なんかつけません、そんな最低なアイドルじゃありません。ダイデさん、レインボースターありがとうございます。大体みんなお話し会来てくださる方は大体みんなあると思う、ランは。そう、大体、うん、なんで誕生日メモしただけでストーカーなんですか。じゃあいいよ、じゃあいいもん、じゃあもうラン消すけ。ラン消すわ。それはしてないかも、誕生日とか何
そんな感じかな。まあ、そんな誕生日ぐらいしか。リンコノート？キョウさんこんばんは。それはねメモしなくても覚えるよ。誕生日？いつだっけ？待って待って。待ってよ。ちょ、また後で。そうめっちゃじゃあランキーでは。いや言ってない人は分からん。ストーカーって言われる。でも多分うん。そうよく誕生日ですとか言われるんですよ。そう。自分のねタイプの人はね自分タイプうん、ちょっと眠い。あ、なんかサイヤンの一つ違いとか言っとったね。ね、そう、なんかね、あれなんですよ。ね、うん、自分のね、タイプの人はね、自分ね B 線じゃっけ。自分 B 線ですよ。めっちゃねお母さんに B 線って言われると、なんか自分はね、お、あいこじと同じ、いつだっけあいこじ12月だったっけ、なんかね、なんか自分今まで小学生の時になんかお母さんにね、なんか小学生の時にね、好きだったね男の子をねお母さんにね言ったらね、はぁ、あんた B 線じゃんってお母さんに言われました。だから私は B 線らしいです。あと30分にはあります。で明日配信もう決めとこ、明日は7、うん、どうしようかな、明日も朝します。そう。そう言われましたので、私は B 線らしいです。いや自分のねじゃタイプ言うね、自分ね動物がね好きな人が好き、これ絶対、まず条件1動物好きな人、じゃあ2、あ、そっか。お母さんは面食いですね。2番目はね常識がある人、まあ、この2つがあれば、この2つですね。動物嫌いな、好きになりなよ。あ、さゆっちょさんこんばんは。全部当てはまらん、あ、残念、あ、そっか常識ないもんね。嘘よ、ごめんね、ごめん、嘘だよ、嘘です。動物好きで常識あります、本当。そう合格しました、おお、この2つですね。いやだって自分から当てはまらんって言うけんさ、常識ある人は絶対だと思う。いやだって、あ、ワンちゃん飼ってます、おお、豆かやく、あ、もうバイバイ。バイバイ、もういいもん、いいよ、もういいよ。嘘なのに、なんで、私こう見えて常識ありますよ結構。私こう見えて結構嘘だって、本当じゃあお話が来てね。私は しないでね、あなた、ポメラニアン私好きですよ、犬、なんでももう犬好きな人は絶対優しいと思う。お母さん、わかんない、
そう常識うんあでもだって自分は結構常識あると思っとって、まずだって、私はまずは遅刻しない、これはモットーなんですよ。私休まない遅刻しない、これはモットーですよ。仕事休まない遅刻しないでしょ。あとなんだろう、あとなんだろう、あとおばあちゃんに電車の席譲るあと犬の散歩行く、ほら常識がありますよいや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 それはあなただからです犬に噛まれたことがあら、いやいやでもいやそれほら偉いでしょね。あうん、ほら体調悪いときは休ませていただきますけど、どうもね、これモットーですよ私。ほらあらね、常識あります常識ありますよ、ほらいや学校はね違うの、学校はさ違うじゃん、ちょっと学校は違うきゃ、学校はね違うよでももう今もう学校ないけんね、うん、もう卒業今はもう学校ないんでそうよ、いやいや明日、そうだけど明日も遅刻せんようにせんと、いや学校は寝る場所なので、はい、学校は寝る場所です、はいそう、あ段差見ましょうか、そうあともう卒業式だけですよ、もう学校はもう、でもなんかたまになんかちょっと行くぐらいですよ、今はもうないですいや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 学校はね寝る場所って教えてもらいました。そう私がこの前行った美容院でなんかもう学校行ったら眠くてって言ったら、まあ学校は寝る場所ですからねって美容師さんが言ってましたはいえ普通違う、普通卒業するよ卒業式3月のいつだっけ、1日かな多分その人嘘ついてるんですよそうでしょ常識ですね、余裕でさ寝ずに学校行ったりするもん、うん、ありがとうこちらこそ、ちょっと眠いのでお風呂入るので一旦じゃ見ます。13位ナナさんありがとうございます。12位 C さん手紙結構かかりそうありがとうございます。11位オランゲランヌさんありがとうございます。男女初めて違うかあれ違うか、10位ケイタさんありがとうございます。9位リュウヘイさんありがとうございます。8位成田さんありがとうございます。7位ゆう、あいくつの笑顔が好きありがとうございます。6位栃木のすんさんありがとうございます。5位角さんありがばらー。4位ショルゴリンクかゆうしさんありがとうございます。3位アービーさん Thank you very much nice to meet you 2位あえちゃんありがとうございます。そして1位マグロありがとうございます。遊びに来たおおさむっちゃさんありがとう。そうありがとうございます。はいじゃあ明日はえはい、いやいや明日は朝しますね。明日はあそう明日ね、あよろしく、あそうああ話しかありがとうございました。明日ねちょっとね私ね明日ねお仕事の前にね占い行こうと思ってるんですよ。ちょっとでね占いってね今後のねお仕事運をちょっと聞こうと思ってるんでちょっと楽しみです。はいまたメール送ります。マラスありがとう。明日は7時半とかかな、予約入れると思う。7時半とかだと思っとってください。お願いします。あ5時はないですありがとう。明日ね占い行くんよ、仕事運聞こうと思って。明日は7時半とかかな
あ、学校、ちゃんとね起きれたらもう起きると思います。だって明日夜できんけん多分。いや、そんな高い占い行かんよ。1時間1000円とか1時間1000円とかじゃっけ。で自分1時間1000円嘘、あ、10分1000円間違えました。10分1000円の占いじゃっけ。そんな怪しい占いじゃないです。仕事運聞きに行くの。そう、ちょっと緊張、初めて占い行く、間違えた。10分1000円です。はい、バイバーイ。そう、間違えた。いやいやそんな、でもなんか、まあいいや、バイバイ、終わります、寝ます、バイバーイ。でももっと、あ、まあいいや、ちょっと終わります、バイバイ